皆さん、こんにちは。今回はドリーとかいうキャラ、何のために言うの？について、旅人たちの反応を見ていきましょう。このチャンネルでは旅人たちの原神に対する反応をまとめています。ぜひゆっくりしていってください。それでは早速行きましょう。ドリーとかいうキャラマジで何のためにいるんだろう。私が大事に使ってる。ほんとならすまん。特にストーリーに深く関わるわけでもなく。モーションはかなり凝ってるぞ。ドリーもミカも育てたいけど素材がカツカツなんだ。ドリーはストーリーに出てくる分にはおもろいやん。ドリー花は声はハマってるし良いけどイベントの時たまに聞くくらいで十分だし。ロリババロアは誰得と言われても仕方ない。捕まってたけど釈放されたのかな。何のためボイスデータのためかな。戦闘中の声が受け付けない。キャラは良いよな使う予定はないけど。俺のドリーは3冠です。ビシアよりはマシビシアはゴミ。何のためにっていうなら神以外の男キャラなんて何のためにって思います。当たりだけのガチャとかつまらないだろ。ホヨバの思いやりの心だよ。二突して四人マルチで爆発使うと雷槌付与頻度月光で楽しいぞ。四突できてたら瞬間回復1万、2000くらい出るしチャージ補助もできるしそこそこ使えるぞ。そこそこだけど。素直に謝れて偉いなう。ドリー使うなら圧縮にって思うけど実際使うとすごい便利だよ。あとアリスさんのビジネスパートナーだから絡みあるとしても相当先まで出番ないかも。設定上の話するならニーローが一番いらねえだろ。ニーローよりもレイラだろ。キャラ的にも性能的にも一番いらんやつ。ストーリー中で番あったニーローがいらない言うなら後出し追加のエウルアやキララなんかもいらないな。イットですら稲妻実装当初から掲示板に情報あったのに影も形もなかったもんな。便利枠だし、キャラと声も合ってていいと思うよ。俺は使わないが。ドリーは星4つまり5日ドリーのデートイベガフ。フィールドでも螺旋でもめっちゃ使ってる。明らかに引き立て役だしな。ドリーはマルチだと化け物なんだけどソロだと忍ぶ使うわな。もっと露骨に出番増やしてやれ。商人なんだから浪人と同じくらい使いやすい設定だろ。ホヨバ。ドリーはサングラス外せば可愛さと2だから。喋った瞬間ティアダウン。スメールの人気キャラ間違いなし。おっ、おひゃーんみたいな声出すからダメ。ウェイコレ好き。声は BLEACH のネリエル様だと思えば抜ける。ドリー原神で一番見た目が好みなのによくもやってくれたなミホよ。私ハモラが。でもたまにドリーみたいになるよな俺ら。あの声聞くとホクロ思い出すわ。ヨルアもいるしちょうどええな。唯一持ってないキャラがドリーだな。使う要素がない。つかドリーって子供？サングラス外したドリカスの可愛さ、バレてきたな。視線度になったのは悲しい過去があるんだよな。と実は子供の頃とても貧乏でしてね。とそうだったのか。それで、どんな悲しいエピソードが？とエピソード？ありませんわ。モラがないこと以上に悲しいことなんてないでしょう？羽広げた時の情けない声好き。サングラスないのも可愛いけど何か物足りないな。サングラスないとクソババア感が足りない。キムトモが嫌いなわけではないけど、ドリーに関してはやりすぎだと思う。声優じゃなくてキャスティング演出が悪い。深い。あの喋り方結構好きだわ。同じくあの演技かなり好き。じゃあ自分で使うかというと使ってないんだが。普通のプレイに飽きたらドリー育ててみ。病みつきになるよ。ドリーのサングラスとかスクロのメガネにイチャモンつけるのガチで理解できん。わざわざキャラの特徴なくそうとするのなんなのう。ドリーの声がうざい時は、わざと被弾して遊んでるわ笑い。ドリーでもスクロースでもメガネありが良いだろって思うけど、メガネなしスキンがあったらそれはそれでいいなってなる。可愛いボイス出したらミホヨが NG 出した話は草生えた。まとめ、今回はドリーとかいうキャラ、何のためにいるの？について、皆さんはどう思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。ご視聴ありがとうございました。さようなら。